にドアを閉めます。まもなく1番線に地下鉄東西線直通快速三鷹行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は秋葉原、新宿方面には参りません。次は西船橋に停まります。まもなく1番線に地下鉄東西線直通快速三鷹行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。船橋ご乗車ありがとうございます。次は大和2番到着84便車掌5号車交差のご案内入ります。次の電車をご利用ください。ご乗車ありがとうございました。船橋到着です。ドアの後ろです。まもなく1番線に各駅停車三鷹行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。次は西船橋に停まります。まもなく1番線に各駅停車三鷹行きが参ります。ありがとうございました。船橋到着です。最悪映画新聞ご協力をお願いいたします。2番線は南側止まりの電車です。船橋ご乗車ありがとうございます。次は西船橋に停まります。1番線の総武線各駅停車ドアが閉まります。ご注意ください。次の電車をご利用ください。
まもなく2番線に各駅停車津田沼行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。まもなく2番線に各駅停車津田沼行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。1番線に地下鉄東西線直通ご乗車ありがとうございました。船橋に到着です。当駅の階段、左側通行をお願いしております。皆様ご協力をお願いいたします。2番線は各駅停車津田沼駅です。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次の電車をご利用ください。1番線の地下鉄東西線ドアが閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。3番線の列車が通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。まもなく3番線を列車が通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の4番線のありがとうございます。今度の3番線の電車は18時28分発快速逗子行きです。この電車は15両です。まもなく3番線に快速逗子行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。まもなく3番線に快速逗子行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。
船橋。ご乗車ありがとうございます。本日も3番線ドアが閉まります。ご注意ください。ありがとうございます。次の電車をご利用ください。電車は18時30分発快速千葉行きです。この電車は15両です。この電車は15両です。まもなく4番線に快速千葉行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。ご乗車ありがとうございました。船橋デートです。4番線快速千葉行きです。階段の左側通行にご協力お願いいたします。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。次の電車をご利用ください。4番線千葉行きどうぞよ。次の階段左側通行の方に出ていただいております。お客様ご協力お願いいたします。階段の左側通行にご協力お願いいたします。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の4番線の電車は18時35分発快速成田空港鹿島神宮行きです。危ないですから黄色いこの電車は15両です。この電車の前より11両は成田空港行き、通過いたします。後ろより4両は鹿島神宮行きとなっております。お下がりください。まもなく4番線に快速成田空港鹿島神宮行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。
空港鹿島神宮行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。ご乗車ありがとうございました。船橋新港です。4番線は快速成田空港鹿島神宮行き。最近の階段左側ということをさせていただいております。お客様のご協力お願いいたします。 JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。18時35分。次の4番線ドア閉まります。この電車は15両です。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の4番線の電車は18時40分発快速千葉行きです。